今日でちょうど10年目なんだ。私がこの島に流れ着いてから。変な時間だ。行くぞ。助けて、助けて、ゆきまる。絶対間違えない。君は父が命を懸けてまで成し遂げようとした旅路、その意味を知りたいとは思わないのか。命がけで守れ、それがフランツの最後の言葉。私の耳に残ってる父の唯一の言葉、それはエデン。これってなかなか手際良かったぜ。思ったより器用なのかもしれないね。そりゃ何かしら取り柄があるだろう、人間なんだから。父は私をどこに連れて行くつもりだったんだろう。なんで父は殺されてしまったんだろう。そこまでして旅立たなくちゃいけなかった理由は何だったの。もしこの石の謎を解くことがその手がかりになるのだとしたら、私は知りたい。連れ戻せ。どんな手を使ってでも。唯一残されたエデンへの手がかりはフェナの記憶だけだ。東を行く先、渡してもらおうか。エルドラドへの座標線。やっと巡り会えた。舐められたもんだね。心配するな。私にも使命があったよ。邪魔する者は誰であろうと。ゆきまる！容赦なく斬る！